どうする？首相のとこに行くの？ま、大して選択肢もねえからな。向かうにしても準備を整えよう。何が起こるかわからないからな。ああ。またどうぞ。近くに記念。じゃあ行ってみるか。うん、行こう。美人。何が食べたい？どうも。どこまで行きたい？この辺で撮ろうぜ。いいね。ここで撮る。はい、撮ります。撮ります。お、いい感じ。この辺で写真撮れる場所があるって聞いたんだよね。じゃあ行ってみるか。うん、行こう。どこに泊まろうか。この辺で撮ろうぜ。いいね。ここで撮るよ。願い事？なんか面白そうじゃない？よう、いらっしゃい。着いたら早速闘技場に行こうぜ。また来いよ。よく来てくれたわね。ああ。どう？早速だけど。挨拶に出向いてくれて感謝するよ。ルシスの王がいらしてるとあればね。天守が何も教えてくれないものだから、ご本人をここにお呼びしたの。私が今知っているのは一応あなたが王だってことだけよ。あんたはカンナギを保護してると言ったな。あんたらにとっても危険じゃねえのか。あら、帝国との関係を気にしてくれるの？属国とあれば立場は弱いわ。彼女がどうなるかはあなたたち次第よ。こちらも質問させてもらえるかしら。
カンナギは水陣を起こして何をするの？ケージの準備だ。俺が水陣の力をもらう。それが聞きたかったわ。神が王に力を与える。でも簡単に受け渡されるものかしら。私はここで騒ぎが起きるのを心配しているの。ルシスでも巨神の一件があったわね。何が起きたか教えてくれる？巨神が王様に力をくれたんだよ。神話の通りということね。それを恐れてか帝国が軍を動かそうとしてるわ。つまり騒ぎは免れない。おそらく戦争になるでしょう。でも神様だろうと帝国だろうと、うちで戦争されては困るわ。ま、町でやられたら大変だろうな。最悪に備えて市民の避難は必要ね。それが取引の話か。話が早くて助かるわ。じゃあ早速次に進みましょうか。それじゃあ取引の話をさせてもらうわ。市民の避難に手を貸して、でなきゃ儀式はさせられない。避難はいいとして、町への被害は？お気遣い感謝するわ。そっちは容認するつもりよ。人を守ってもらえればいい。それが最低限の条件。あともう一つ、儀式以降の面倒は見られないよ。あなたたちで何とかしてちょうだい。それは俺に帝国と戦えってことか。一言で言えばそうね。逆に言うなら、そんな騒ぎの中動けるような兵はこのアコルドにはいないの。取引については以上よ。市民の避難と帝国の相手、一通り条件は理解できたかしら。ラプターンで。ああ、共闘の契約を結ぼう。共闘？言うわね。ええ、こちらもカンナギの保護に責任を持つわ。タプシャーアンデベグリ。それと、ないとは思うけれど、私はアコルドの首相。市民に被害が及ぶなら、その時はカンナギも王も切る。分かってるでしょ。首相が守るべきは決まってるわ。分かった。首相として市民を守る。父親に似てるわね。あ？どういう意味だ？さあ、遠いのか鈍いのかわからない男ね。首相、お時間です。市民の避難に必要な人員は3名。人選は任せる。帝国軍の情報を伝えておくわね。今回は飛空艇4隻、最大規模になるわよ。あなたと話ができてよかったわ。お互い全力で臨みましょう。ああ、뭐지
面倒見らんないものは見ないよ。ああ、やけに正直に話してたじゃないか。若いなと思ってね、王様もカンナギも。レイニスが死んでクリスタルも取られて、カンナギの前任がやられてからもう何年になる。帝国はこの十数年でどんどんおかしくなってる。儀式の間の行動についてだが、水神を帝国軍の攻撃から守る必要がある。とはいえ王様も力をもらう前だからな。俺たち3人は避難誘導だしね。ああ、できるとしてもせいぜい水神の支援程度だ。ほう、支援とは。敵は巨神の時と同じく水神の動きを封じにくる。あの時突き刺してたアンカ、もしあれを外せるならだいぶ有利になるだろう。なるほどな。だが無理はすんなよ。掲示ができなきゃ話にならねえからな。臨機応変に判断してくれ。ああ、わかった。何かあれば海の底に捨てるって話なら奴らも言うことを聞かざるを得ないからね。ちゃんと保管してあるわ。カンナギ本人より厳重なくらいよ。わかりました。では逆鉾は祭壇で受け取ります。ああ、帝国兵の監視がつくことをお忘れなく。はい。気分は悪いだろうけど儀式がしたいなら我慢することね。ありがとうございます。全部終わったら行動の制限はないし、うちで保護はできないわよ。分かっています。そろそろ時間ね。演説頑張ってちょうだい。아씨, 깜짝이야.